ですけど、いや今日も大きいの食べちゃいましたえ、なんかおひ大きくすぎて、あのお昼に食べきれなくて夜も食べて、はい、お肉さんもありがたい、ありがたいですね本当に。はい、あ、大変なご挨拶だけで、あー、ありがとうございます。またでもちょっと早めの時間帯でさせていただきますね。ありがとうございます。少しだけでもゆっくり休んでください。ありがとうございます。麻婆豆腐、うーん、麻婆豆腐も美味しい。お会いできませんでした今日は。そうなんです、大富豪さん、ちょっと今日あの、そう、いつもよりちょっと遅めだったんですけど、始めたのがファンの方は、はい、私のファンの方は、そう、当たらなくて。そうなんですよ、お仕事から帰ってきま、帰ってきたとこ、お疲れ様です、お疲れ様です。お疲れの中ありがとうございます。玉ねぎはハンバーグだと思いました。ああ、そうですよね、そう、お父さんのハンバーグの、ハンバーグは玉ねぎ多めだから、そうですよね。あ、メールで見てくださってありがとうございます。今日の T シャツは色が薄めなので24時間ではなく12時間テレビですね。ちょっと12時間テレビに、あ、でも模様がそうありますね。かわいい、ありがとうございます。じゃあ玉ねぎのエビチリ美味しそうですね。美味しかったです。しかもいっぱい作ってくれて、もうお腹空いてたから、そうしたので食べちゃいました全部そうなんですよ、美味しかったです。でも野菜がいっぱい入ってたので、はい、安心して食べれて、エビもプリプリで、もう感謝でした。ハンバーグ、あ、ハンバーグの方が多いですね。お父さん女子力アップですか海チーズクルートがすごすぎる、うん、髪型は普通にちょっと後ろにくくって、で今日はそう横じゃないんですけど、最近横が多いなと思ってずっとくくっちゃうんですけどはい、お疲れ様、お疲れ様です、ありがとうございます。天ぷらを、うん、ハンバーグランチ、ハンバーグの方が多い。あ、相模さんもいいですね。あ、あれ、ピューピューって言っちゃった。え、声なんかあれ切れちゃった。声、音変わりましたか。ピカチュウからピカピカできないできません。お父さんのお料理配信お父さんちょっとそう恥ずかしがり屋、お父さんも恥ずかしがり屋なので、ちょっと多分ダメって言われますね。部屋着、あ、部屋着です、はい。普通のお皿素敵ですか。え、本当ですか。クラゲとリーフ一つだけ、え、一つだけ少ないですね。うん、ヨナサブボタンと同時に、すごい、同時にですか。すごい、でもマクドさん、マクドさんも美味しい今日も当たらないでしたけど諦めません。あー、優しい。でもそうですね、今回のイベントね、今月末にまだそうですね、時間もあるので、ちょっとあの忙しい人がちょっと難しいかもしれないんですけど、できるだけ今月頑張って時間を作ってこう大富豪さんをさせていただきたいなと思ってるので、はい、よかったら皆さんも無理ない程度で楽しんでやってもらえたらなと思います。チームメイトのために頑張る、嬉しい。なかなか、玉ねぎのステーキが好き、あー、玉ねぎのステーキも美味しいですよね、わかります。タモさんが玉ねぎ料理、すごい、配信でですかね、すごい。今日はロールケーキの日、海の日だそうです。好きなロールケーキ、ロールケーキいろんな種類あります、ありますよね、ありますねロールケーキ、ロールケーキはロールケーキが美味しいですよね。何言って、種類ありますか、そんなに。ちょっとあんまり思いつ、あれあれとか私たち僕だけ時間もだいぶしてるのかな、なんでも他の方そう結構違う方の方とお会いできるさせていただけるんですけど、いや、なんでですかね。ペペロンチーノ、うん、美味しい。
京都に、京都民ですよ、大丈夫ですか、あ、大丈夫でしたか、前髪がねえ、エビチリ、私もエビチリ作ったことないかもです、はい。すごい、ウォーキングもされてるんです、あ、でも健康にいいですよね、うん、感染にも気をつけてくださいとても可愛いなって、ありがとうございます。マグロの釜焼き、美味しそう、聞こえてるよ、本当ですか、あ、これなんかピロリロンって言ってピロリロンって言ってそうなんですよ、あの電源切れちゃったのかなと思ったんですけど、わかんないですさらに色が鮮やか、リラックマでした黄色の、黄色多いですねマグロとサーモンだとお茶、難しいな、結構サーモン好きだったんですけど、マグロも美味しいですもんね、難しいな、今はマグロですかね、両方好きだから迷っちゃいます、ミームスタンプ使いました、え、ありがとうございます、私も使ってます、あ、お花も可愛い、ありがとうございます、今までガンプラナイトリーブレードデビューしました、おー、いいですね、あ、今もやってるんですか、一番、え、やってるのかな、すごいいいですね、ハートなくなりそう、うん、無理しないでくださいね、定席、だよ、今日はあんまり慣れなかったです、はい、あ、やっぱイヤホンマイクオフですか、でももう地声でも聞こえて変じゃないですかね、ちょっとそう、あれ充電切れちゃったのかな、聞こえてたらこれでもいいですかオニオンライス美味しい、わかります、あ、ロールケーキの中に果物が入って、あ、食べたことあります、美味しいですよね、美味しいです、いや、果物がいいですか、入ってるのいいですよね、なんかゴールデンベッドタイム、あ、いやでも、いや、なんかそうですね、今その時間帯にできる時が多いので結構やらせてもらってるんですけど、そう、ハートが溜まったらお昼とかこう違う、まあ、夜とかにも違う時間帯にもちょこちょこやらせてもらってたりとか、でも違う時間帯もはいさせていただきたいと思います、ちょっとゴールデンベッドタイム多くなっちゃうとは思うんですけど、はい、違う時間もできるだけやらせてもらいますね、お肉お肉だったからみんな多いのかな、そうかもですねお肉の日みたいですね、うん、ジャブチャーさんの支払い今日行ってきました、楽しみしてます、あ、お知らせもありがとうございます、いやでも皆さんもこんなご時世の中ですが楽しみにしていただけてすごく嬉しいので、そちらもより気合が入って頑張ろうって思ってますね、はい、ありがとうございます、でもそう配信もあってほしいってずっと思ってるんですけどね、リセットして頑張る、あれね、そう、切り替えね大事ですよね、でも休むのも大事なのでそんな無理はしないでねいただきたいなと思うんですが、新潟のルーテシア、ルーテシアでケーキ屋さんのロールケーキを待ちに絶品だよ、ルーテシア、みっちゃん知ってるんですかね、初めて聞きました、ちょ、あ、オフ、オフですよね、多分ね、そうですね、高いく、ありがとうございます、嬉しい、確かに髪の毛、前の髪の毛がないから横毛が目立ちますね、横や普段着はチームスカラーが基本、いや、そうわけじゃないですけど最近多いなっていう、だいたい GMS で頑張ろうっていう気持ちが現れてるのかなでもその気持ちあるので本当にちゃんと現れたのかな
ちあわかります、一緒くらい大好き、美味しいですよね沖縄で。好きなスポットでもそう総選挙ね懐かしいんですけど行かせてもらってあんまり知らないんですよね。そうなんですよ、ごめんなさい、貧民でした。あーなかなかでもなんか調子悪い時もありますよね、わかります。うんー、今日プレイしてどうだ、なんかいっぱいだよ、ありがとうございます、優しい。パニーちゃんいますよ、チビパニーちゃんひょっこりなんかでもで充電ちょっとあのしっかりできてなかったです、ごめんなさい、切れちゃいました、充電しますね終わったらショートカットに、いつかはしてみたいんですけど今は予定してないですね。あでも聞こえて、あ本当ですか、じゃあちょっとすいませんがもうこれで行かせていただきますこんばんは、ありがとうございます。あさっきに対戦できて嬉しかった、見分けしてたけど、あ本当ですかありがとうございます。そう大富豪だったんで、そう宮古地してましたね、やっぱ宮古地しちゃうんですよね結構すぐ、大富豪になれたと思っても、そう難しい。あ楽しんでねってありがとうございます。ん、ね配信してほしいですよね、でもちゃんとオフショットとかそういう私ができるのはもうやっぱりやらせていただくんで、はい、写真もいっぱい撮れたらなと思います。裏話とか。お腹が減って家でハンバーグ食べました。ああ、私の動画見てくださったんですね。優しい、ありがとうございます。ハンバーグも美味しいですよね。あ、朝7時ぐらいにやってると遭遇率が高い。あ。なるほど、でも最近そうなんです、ちょっと遅く起きて、遅起きなっちゃってるので朝7時起きるかなうーん頑張りますね、ちょっとそうですね、早起きするときに、そうでも違う時間帯もやっぱ入れていた方がいいですもんね、はいちょっと違う時間も入れていきたいと思います、はい、そういうの情報会議、あでも前メールに多分書かせてもらったのはあのそうゼロポジさんのファッションゼロポジも入ってたんですよね、はい、あなんか慣れないお仕事みたいなそうまさか選んでもらえると思ってなかったので、ちょファッション大丈夫かなって思ったんですけど頑張りましたはい、楽しくて勉強にもなって、うん、ぜひ見ていただきたいですね、9月の16日でしたっけ、ちょっとまたちょっとしっかりまた告知させてもらいます、はい、早く8月に、早いですね夏、早い、7月飛ばして8月、でもねあったかいと暑すぎるのちょっとあれですが焼けたりもしますし、暑いのいいですよね、今朝が寂しがってた、うーん今朝あの今日のディネあのはいポコッチャさんでしたっけ、なんか配信とかねやってたり、そうまた連絡取ります、幸せの黄色い T シャツ、幸せカラーですか、幸せカラー、ゆみさんが顔面が多くて困っちゃいます、優しい、ありがとうございます、ヤンキーさん、あ、聞きました、でも難しい、難しそうでした、なんかコール、なんかコーラスというかなんていうんですか、なんかちょっと変わってますよね、足の疲れを取りいい方法、なんか私はなんかこのグーリーって名前を私がつけたから違うかな、なんかそう前メールでは紹介させてもらったんですけど、つぼ押しみたいな普通のこうあるんですけど、それあのを、ね、踏んで
ツボ押しとかすごい効きますね。あとは筋肉が、そう、私は足を張ってたりするので、そのほぐすのとかで筋肉、あります、こういうの大きいんですけど、これを腰の上に乗ってゴロゴロして、ちょっと痛いんですけど、結構痛いんですけど、そう、そういうのとかも効くかなと思いますね。でも疲れ、あ、でも疲れじゃないか、それ筋肉ほぐしになるのかな。え、でもツボ押しはいいと思いますね。うん、難しい。あとは湯船とかですかねこんばんは。レイボーは、え、なんかそのなんか強、なんかいい感じの時と悪い時とあって、あんまりでも強くはないですねはい、家の中で暗い場所とかありましたか、ジミアの頃に。あ、でもなんかお風呂とかなんて洗面所とかはそう暗くて、そっち側の部屋が行くのが怖くて、いつもなんかついてきてってドライヤー乾かしに行くのとか歯磨きに行くのも怖いので、ちょっとそうついてきてって言ってたんですけど、やっぱなかなか毎回はそう難しいので一人で行ってきってなるんですけども、一瞬でもそう、もう即もう電気明るくしてつけたり、たまにそうお母さんとかお風呂入るの怖いので、そうついなんかお風呂前で待ってくれてる時もあって、そうややこしかったんですよはい、お風呂まだなんですよ今日。そうそう、今からです。兄の日なんですね今日は。あ、そうなんですね。お兄ちゃんと最近会えてなくて、お兄ちゃん就職活動始まっ、あの、そうし、そうお仕事が始まって忙しくて必死なので、なかなか会えてないですね。はい、無理ですね。あ、優しい、睡眠大事、優しいありがとうございます。できるとこ見てやらせていただきますね。ありがとうございます。皆さんもでも無理、本当になんかやって、あの、楽しんでやってもらえたなと思うので、はい、体調大事なもんね。はい、私の中の場所全部さ、横には優しい6月19、あ、すいません、ね、優しい。ちょっとそうで、ファッションテロポジさん6月19日、ね、あの、またしっかりご連絡させていただきます、宣伝させていただきます、ありがとうございます。866日連続もありがとうございます。時間経つの早いですね。ありがとうございます。わかります、私もすごい代謝がいいので、わかります、わかりますよそうだから、もう公演の時とかもそう、タオルとかも持参して、あんまり、そうなんですよ、みんなそこまで、そこまで、そうティッシュで拭いたりとかぐらいなんですけど、私はもうタオルを持参してますね。はいそうなんですよ、夜中起きちゃうことも、なんていうんですか、こう寝つきが悪い時とかこう起きて、はい、こう目が覚めちゃう時もありますね。寝るんですけど、もう一回痛気持ち、なんか痛気持ちよりも痛すぎて必死なんですけど、最近はだいぶほぐれてきて痛気持ちいいぐらいになりました。うん、ゴルフボール踏んでほぐしてます。ああ、そういうのもいいですかも、いいですよね。うんうん、今来ました、ありがとうございます。足つぼいいなと思います。うん、ホームローラー、ふくらはぎの使い効くよ。確かに足裏は違う方がいいかもですね。確かにふくらはぎもいいんですよ。うん、今来ました、あ、今来てくださった方もありがとうございます。夏の恐怖映像番組とかは見れません
しよう覚えてます、なんか、うん、覚えてないですでも上手じゃないです、はい。というので最近は天気が悪いことが多いですが、今日も今夜が好きです、ありがとうございます。でもなんか雨でも私のことを思い出して頑張ってくださってたりすると私も嬉しくて、はい、私も頑張れますね。最後順位に変えた、あ、本当ですか。ゴールデンベッドタイムすごいですよね、ハット10個使えたらすごい上がるのでね、いいですよね。私のセンターさん、あーすごい、ちょうどちょっと読むの遅くてごめんなさいあー、はい、汗そう、私もたまに使います。あ、遅いですね、だいぶ。雨のピアニストより浮かぶ、おー達成したいと。でもまだ6月まだ時間あるので、はい、達成したいですよね。週3日でボウリング、すごい、バッティングも、あれですよね、野球、ないです、ないと思います。あれ難しそうですよね、うん、あ、上まで追いつきました、遅くてごめんなさい、反則負けしたいってでもなんか優しい方もねいらっしゃって、6月台本盛り上がったりして楽しいですよ、あー嬉しい、ありがとうございます確かにハートね全部使っちゃいそうですね、本当にそうなんですよ。自分を表現することがファッションだから横に話を出せば大丈夫、本当ですか。でもそうですね、いろいろ考えて、そうなん、テーマに沿って、でも自分らしさも出せたなとは思いますねはい、ぜひ6月19日ですね、ゼロプジさん見ていただけたらなと思います。はい、ではそろそろオートタイムさせていただきたいと思います。達成したいです45秒これからも意識してやらせていただきますね。めっちゃかわいい、ありがとうございます。では、はい、オートタイムさせてください。あ、じゃあイヤホンを変えさせていただきます。あ、でもイヤホンこれ意味なかったですね、すいません、そう、してる意味ないで飾りになってましたじゃあイヤホンの、あの線させていただきたいので、あの音量気をつけていただけると嬉しいです。初めて歌う曲じゃないんですけど、はい、リクエスト曲で、そう、今日サダイフゴーさんやらせていただきながら聴いてたんですが、ちょっとあのちょっと今日も自信がちょっとあまりないんですが頑張りますはい、あ、ビンゴさんは、あ、歌わせていただきますね、ちょっと違う曲なんですが、またはい歌わせていただきますではさせていただきまーす、いきますね。逆だった、逆でした、はい、ありがとうございます。じゃ音量を上げさせていただきます、マックスでした。そう、歌えるかなっていう、ちょっと声も出るかなってそうそう、あまり最初に自信がないんですが頑張ります。はい、で曲をちょっと入れさせていただきます。あ、音量は好きな音量にしていただいて大丈夫です。ちょっと待ってください。
ってきました。会えますかね、頑張ります。こんばんは、ありがとうございます。今からお答えをさせていただきます。はい、では行きます。頑張ります、頑張ります。聞いてください。ありがとうございます、ありがとうございます。はい、お
音の列車でした。ありがとうございました。あ、意外と歌えてよかったです。はい、今は初めてでしたか。まだまだお子ちゃまの僕は大人列車に乗りそうにありません。私もです。はい、私もですね。なかなか Thank you for the song よこにゃん。あ、Thank you very much。 Thank you。 ね、ありがとうございます。黄色 T シャツ似合う、やった。S なので。ありがとうございます。どうでした？乗りたいですね。ありがとうございます。はい、キーが、あ、本当ですか。ちょっと高いかなと思ったんですけど、歌えてよかったです。はい、では今日も発動させていただきたいと思います。何がいいですかね。今日は普通に行こうかなと。そうですね、昨日は違ったので。こちらこそありがとうございます。発車。あー、敬礼みたいな、いいの。明日に行こうかな。あ、じゃあちょっとやってみますね。2個やってみます。ちょっと変かもしれないので。はい、じゃあ行きまーす。よこにゃーピーン、わーからのよこにゃん列車発車。あれ。はい、からのミンク。ミンク多めだかな。やっていつも自信がなくなるんですけど。いつもそう、あれとか言って。ミンク多かったですかね、この前やりましたもんね。投げキスじゃあ今度しますね。すいません。発車。ありがとうございます。嬉しい。そう、ウィンク多すぎ問題、すいません。3000人の、え、すごい、3000人乗車ありがとうございます。3296位の方も嬉しいです。ありがとうございます。あ、上達ウィンク返しは。ありがとうございます。はい、ではちょっと今日遅めになっちゃいましたが、はい、早めの時間帯でもさせていただきますね。ありがとうございました。はい。明日も配信させていただきます。ドライゴーさんもさせていただきますね。ありがとうございました。ゆっくり遊んでください。皆さん、ゆちほこゆっくり遊んでくださいね。睡眠大事ですよ。ありがとうございました。